まったく力押しだけとは芸がありませんね。所詮あなたは器ではなかったようです。そんな人と道連れなんて願い下げです。せいぜい死なないように頑張ってくださいね。モーガン、くそ、使えないヘボ魔術師のくせして逃げ足だけは速いなんて。こうなったら私だけであいつらを倒してやる。お前たち逃げたりしたらあとモーガンなどいなくたってラングリッサーを奪ってみせる。まだそんなことを言っているのか。味方の半数がいなくなってもまだ戦うつもりか。うるさいね。勝てばいいんだよ。力が全てなんだからね。ラングリッサーさえ手に入れれば私は国を取り戻しレイガルト帝国さえも手に入れられる。なぜそうまでして力に固執するんだ。うるさいんだよ。
がみなぎってくるみたい。また強くなったぞ。エルヴィなんだリアナ。ン、なんとか彼女を救えないかしら。なんとかして彼女の心の壁を壊してあげられないかしら。そうじゃな。わしらの目的は彼女を倒すことではないはずじゃ。よし、彼女だけを捕らえよう。彼女の部下たちには極力攻撃を控えるぞ。そうね、無駄な血は流したくないもんね。私を捕らえる？
寝言を言ってるんじゃないよ。なんだか調子がいいみたい。